い、白坂です。今回は不動産投資とは分かりやすくというテーマでやっていきたいと思います。でまずは投資っていう言葉から確認していきたいと思うんですけれども、まあ、資金を投じるということなんですよね。なので、まあ、極論何かお金を使えばそれは極論全部投資っていうふうに言ってしまってもいいわけなんですけれども、まあ、人がですね無意識にやってるのは銀行預金ですよね。で銀行預金っていうのも実は投資になるわけです。でそうした時に、まあ、基本的に投資っていうのは経済学という理論から言えばリスクイコールリターンということですよね。まあ、銀行預金っていうのも投資は投資なんですけども、まあ、リスクがほとんどないんですよね。まあ、結局今の、ね例えば1000万円投資銀行に預けてます。でその銀行に預金してるっていうのも投資になるわけですけれども、じゃあ1年後、ね、どうなってますかって言ったらほぼ1000万円のままなんですよね。例えば1年後は自分の銀行預金が、まあ、ゼロになってたみたいな、そういうリスクっていうのはほとんどないわけですよね。まあ、その預けてる銀行が、ね1年後に倒産して、しかも、まあ、1000万円までは国が保証してますので、なのでもうほぼほぼ今の1000万円の銀行預金っていうのは1年後も1000万円のままなんですよね。なので、まあ、リスクを取りたくないってなれば銀行預金という投資をするわけですけども、まあ、多くの場合はもう少しリスクを取ったとしてもリターンも欲しいということで、まあ、多くの場合は投資って言えば、まあ、この債券への投資、不動産への投資で株式への投資というふうにまあ考えるわけですね。でこれはリスクの順番です、ね、でリスクっていうのはこれは不確実性のことなんですね。危険ではないと、ね、確実だったらリスクは小さいわけです。で不確実だったらどうなるかわからないっていう不確実であればリスクが大きいというふうに言うわけですけども、この債券、不動産、株式っていうのはリスクが小さい順ですね。だから債券が一番リスクが小さい。例えば国債っていう債券に関して言えば、まあ、国が発行している債券ということになりますけど、これはもう国が倒産しない限りは1年後は大丈夫ですから、まあ、国の財政破綻リスクが限りなく小さければ当然リスクも小さいということになるわけです。でそれより少しリスクが大きいのが不動産と、で一番リスクが大きいのは株式と、株式の場合はその企業の業績っていうのが1年後は結構こうね、予測が振れ幅としてあるので株式は不動産よりもリスクが大きい。その代わりリターンも期待することができるということになるわけですよね。投資してる金額は結構実は不動産は大きいんですよね。数千万とか場合によっては億という金額を投資するんですけど、だからといって株式よりもリスクが大きいかって言ったら実はリスクが小さいとね、投資してる金額ではないんですね。数千万の不動産に投資してます、多く投資してますって言ったとしても1年後それがどうなってるかどうかっていうのを考えた時は株式よりも不動産の方がリスクは小さい、その代わり得られるリターンも小さいということになるわけですよね。なので、まあ、結局不動産っていうのはこの債券とか株式に比べるとやっぱり土地という現物があるので、例えば数千万円の不動産が、ね、数千万円の土地がね、来年突然ゼロの価値っていうことはまあありえないわけです。なぜかって言ったら土地っていう実物実体があるので、結局、ね、土地があるってことは何かに役に立つわけですよね。例えば人が何か農業で利用することができるとか、もう一回新しい建物を建てて人が住むことができるとか、必ず人に役に立つ価値があるので、まあ、不動産っていうのは土地がある以上、ね、価値がいきなり来年ゼロになりましたみたいなことはないわけです。株式の場合は極論来年企業が倒産してたら株式の価値はゼロになる可能性がありますので、やっぱりハイリスクですけれども、不動産の場合はそれがないということです。その代わりリスクイコールリターンって考えられると、まあ、実際今この動画を話している時で考えると、まあ、5% っていうのが一つの目安ということですよね。これは実質の、利回りですね。ですから、まあ、例えば100万円で、まあ、5万円1年間で、資産価値が増えていると、1000万円だったら50万円、1億だったら500万円、資産価値が増えているというような、まあ、そういう、感覚ですよね。なので、まあ、1億の土地を不動産投資すると1年間で、まあ、500万円の、まあ、家賃収入が得られるような、まあ、そういうそれぐらいの規模感の、投資ということになります。学問として理論としてはリスクイコールリターンに絶対になるはずなんですけど、人間っていうのはどうしてもローリスクハイリターンのいや、ね、案件ってどっかにないのかなっていうのを常に探し続けているわけですよね。でそうした時にじゃあ不動産投資っていうのは実際はどうなのかって言った時に、過去20世紀と新しい21世紀で全く変わってきてるということなんですよね。で過去20世紀ですね、まあ、例えば1991年にバブルが崩壊しますけど、そのバブル崩壊以前っていうのは不動産っていうのは人々の認識
としてはほぼノーリスクなのにハイリターンが期待できるっていうふうに認識されてたんですね。でそれはなぜかっていうことなんですけど、じゃあなぜノーリスクだったのかっていうと、これはみんなが土地神話っていうのを信じてたからですよね。日本の土地は今までのその数千年間、それこそ縄文弥生時代から考えた時の数千年間ずっと価値が上がり続けてると。なので基本的に日本には土地神話っていうのがあったので、みんなが土地というのは必ず年々価値が上がるものだっていうふうに信じてたわけですよね。だからみんなが信じてたっていう意味でほぼほぼノーリスクだったわけです。銀行も、不動産土地の担保があれば喜んでお金を貸してくれると、そういう時代だったわけですよね。そしてさらにハイリターン、じゃあなんでハイリターンかっていうと、銀行がお金をどんどん貸してくれたということなんですよね。だから自分の頭金だけの投資ではなくて、自分の頭金だけだったら例えば 5% っていうのでは大した、家賃収入とかっていうのは得られないですけど、サラリーマンの方が200万円頭金出したら、銀行は、じゃあこの200万円で融資を頼みに来た、なんで融資を頼みに来たんですかって言ったら、いやそれは不動産に投資したいからですと。あ、じゃあ不動産投資ですね、わかりました、じゃあ融資しましょうということで、銀行が2000万円ぐらいこうね融資で出してくれたわけです。だから本人は200万円のね拠出によって実際2200万円とかの不動産投資っていうのをすることができたわけですよね。そうすると、結局資金でねテコの原理が働いている、レバレッジが働いているので結局ハイリターンが期待できると。だから昔のその会社員とか公務員の方が一番早く経済的自由になるってなると、ね不動産投資っていうのを過去20世紀の人たちっていうのは一番最初に考えたということなんですよね。なんですけど、やっぱり1991年にバブルが崩壊して土地神話っていうのが崩れたわけですよね。日本の土地の価格っていうのは必ず上がるって信じてたのに、必ずしも上がるとは限らないというふうにね、みんなが分かったわけですよね。でしかも、決定的なのは、ね、日本の総人口が減少してると。そしたら土地の面積は変わらないのに人の数は減っていくわけですから、だから基本的に不動産土地っていうのは今度は逆回転が始まってるわけですよね。今度はよほどの都市場所でない限りは基本的にはその不動産価格っていうのは上がるという論理的な根拠がないわけです。なんでかって言ったら面積が限られてるの、今度は住んでる人はどんどん減っていくわけですから、空き家がどんどん増えていくっていうのはもう誰の目にも分かってることですよね。なので基本的には不動産と土地っていうのは場所によるわけですけど、全体的には下がっていくっていうことが簡単に誰でも予想することができるわけです。でそうすると昔はノーリスクハイリターンだったのに、今の不動産投資っていうのはハイリスクなのにローリターン案件じゃないのかっていう話なんですよね。ハイリスクなのにローリターンじゃないのかっていうのが今の不動産投資ということが言えると思います。でなんでハイリスクなのかっていうと、実は不動産っていうのはかなりいろんな要素っていうのがかかってるんですよね。例えば家賃の滞納、せっかくこう入居者がいたとしても、その方の経済状態によっては家賃が払えなくなって滞納が起きるんじゃないかっていう家賃の滞納リスクとか、もしくはそもそも誰も借りてくれないっていう空室リスクですよね。あとはとにかく災害、例えば地震とか火事とかですね、台風とか、それで自分が持っている土地という、土地と不動産っていう、それになんかね建物がなんかこう壊れたとか損害を受けたってなると資産価値がやっぱり減ってしまうわけですよね。でそれで結局修繕をしないといけないんじゃないかと、こういうことを考えると、空室になるんじゃないか、せっかく入植業者が入ってくれたのに家賃を、滞納するんじゃないかと、台風とか地震とか火事とかが起きるんじゃないかと、それによってなんかね、修繕を行わないといけないんじゃないかっていうのをいろいろ考えると、結構ですね、やっぱ不動産の管理っていうのは、手間もかかるしリスクも大きいんですよね。なのに 5%、例えば100万だったら5万、1000万だったら50万、1億を投資しても、500万っていうのでいくと、本当に、割に合うのかというのを、今考えられているわけですよね。にもかかわらず銀行はやっぱりね、とにかく投資場所がないんですよね。地方銀行はお金今たくさん持ってるんですけど、預金としてはね、なんですけど債券の投資ができない、国債に投資したって、ゼロ金利もしくはマイナス金利だから、もう債券は投資できない、で株式っていうのは逆にリスクが大きすぎる、せっかくその家計から、預金を預かってて、ハイリスクの株式っていうのはなかなかやっぱ手が出ないんですよね、銀行からすると。でそうすると見通しは暗いって分かってるのに、どうしてももうね、昔からのこう感性っていうか習慣で、結局不動産投資っていうことで、不動産に投資をするっていう人が、お金を借りに
に来たら、まあ、依然として貸し出してる人だから、去年2018年と2019年で比べた時に6割の地方銀行は不動産融資の、ね、金額を増やしてるんですよね。だから銀行は依然として不動産に対しては融資を出すんですけれども、でもちゃんと不動産投資っていうのを本当に検討するっていうことであれば、やっぱりこういった、ね、予備知識前提知識っていうのはもう当たり前に常識として持っておく必要があると。いくら銀行が融資してくれるから、ね、依然として不動産投資は実行しやすいからと言ったとしても、本当にこういう環境下で不動産投資っていうのを、ね、安易に実行していいのかどうかっていうのはぜひ、知識として持っておきたいというお話です。はい、もし今回の動画がですね、あなたの役に立ったということであれば、ぜひグッドのボタンを押して応援していただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。そして現在ですね、メルマガ登録していただいた場合は、特典教材をプレゼントしていますので、ぜひこの機会にメルマガをご登録ください。よろしくお願いいたします。最後までご視聴くださり感謝しています。ありがとうございます。新坂慎太郎でした。それではまた。